下鳥里沙と藤井光輝の藤井アナラジオ本気で喋っていい。始まりました。ようこそお越しくださいました。はい、来ました。これ始まる前からすごい不安そう、はい、なんでですか。フジテレビアナウンサーの若手の中で岸本アナが群抜いて適当な人なんですよ。本当にあのねノリとテンションでね全てをこなしてるからもうね不安でね大丈夫かなっていうのがあるから。もう全然任せてください、うん、もう今日3回目なので、はい、3回ねすごい、ね、もうバンバン回してバンバン回してくださいじゃあ、はい、お願いしますよ。はい、はいはい、ではということで皆さんこんばんは。本日パーソナリティを務めます入社2年目の岸本里沙です。そしてゲストはこの方。はい、入社8年目藤井光輝です。よろしくお願いいたします。はい、ほらねね、ほら何降臨っておいバレちゃう本当にバレちゃう。24年間そう適当で生きてきた人間がバレる。本当に真面目にいきます ね、真面目にいこう、はい、よしこの番組は、うん、私たちフジテレビアナウンサーが素をさらけ出すをモットーに YouTube と YouTube ミュージックで配信をしているラジオ番組となっております。ゆくゆくはいろんなポッドキャストでも配信していけたらなと思っております。今回は13回目ということです。はい、13回目ゲスト、はい、はい、よろしくお願いします。どうですか、ちょっとそうですね、はい、だから、まあ、岸本とはですね、はい、そのとあるね共通の趣味があって、あの会社で会うともうその話しかしないんですよ ね、あの仕事の話なんてほとんどしたことない仕事してたっけっていうか、趣味仲間みたいな、趣味仲間ね、お互いでワンピースがね、はい、漫画のワンピースアニメもやってますけれどもね、好きでね、それで、まあ、我々はいわゆる単行本派ではなく連載派でこう連載読んで、であったらその話は考察とかしたりとかねするんですけどね、本当にねその話しかしないもんね、うん、いや鋭いんですよね、また藤井さんの考察がいやいやいや、もう なんて言うんだろう、なんかねいろいろ考えてね調べたりとかするんだけど、うん、すごい、いやでも毎回毎週毎週更新されるじゃないですか。まあそうですね、もちろん、ね、週刊連載ですね、はい、うん、これがもう生きがいで、いや本当そう、嘘ですよ ね、もうこの生きがいがマッチするって、そうそうそう、結構私はありがたいです。ありがたい存在です。本当にやっぱこうやっぱ金曜日の夕方ぐらいから週末やこう過ごしてる時にあ月曜日どうしようかなみたいな、あどうなってっかなみたいなのをやっぱ考えながら過ごすよね。はい、そこはあるよね。本当にそうです。だから逆にね本当に仕事の話は、はい、あの一切しないので、一切しないしたことないですよね。ほぼしたことないね。本当にしたことない。なんでね本当にそういう意味ではテレビの中の人なんですけど。いや逆です逆ですよ。いやいやいや。いつも見てますよね。はい、全然。だから仕事もちゃんとしたことないよね。ないです。藤井さんと仕事したのないですね。うん、ないよね。本当だないですね。ないんだよ。だから勝手にした感じになってます。そうそう、なんか話してるからね。そうそう、で毎回その話すときに必ずその、まあ、座席の問題なんだけど全然知らないあの松村さんが常にいらっしゃって、松村さんはもう本当に我々が何を話してるのか全然わかんないんだけど、その席順の関係上そこにいらっしゃるんで本当にいつも申し訳ないなと思うんだけど本当にそうですよね、いつも話しちゃって、ね、松村さん優しいから、そう最初はねあのこう話し始めるとき最初はこうちょっとあそうなんだとか言ってくれてたんですけど、うん、最近はもう一切だよね、あ始まったねみたいな、ね、感じですよね本当にね、はい、もう騒がせてるからうるさくて申し訳ないですね。騒がせも違う、あとさちょっとこれ聞きたかったんだけどさ、はいはい、いや岸本ってあのね現代人においてね若いね、はい、若い子において、うんうん、多分本当に希少価値なんだけど寝垢だよね本当にようだよね、その本当信じられない、いい意味ですか、稀有な存在だなと思ってますからいやすごいなと思って、そのでそのこの間西岡さん目覚まし8でね、はい、あの共演されてるね、はい、西岡さんから聞いたのかな、なんかその進行とかしてて岸本が、はい、まあ、なんかプロデューサーかなんかちょっとこうあそこはこうしたらとか、まあ、なんかまあ注意じゃないけど、はい、なんかそんなこと言われて、はいはい、そしたらなんか、はい、パッと急に岸本がパーっていなくなって
オンエア中なんですよ。まあ、岸本の出番はないんだけど、岸本の出番がない時にふわーってなくなって、そしたらなんか帰ってきたらニコニコルンルンで帰ってきて、そしたら今テイラースイフト聞いてきたんですって言って私なんか落ち込んだことあったらテイラースイフト聞いてくるんですよとか言って、ちょっと怒られて、あ、怒られたなと思ってテイラースイフト聞いてテンション上げて戻ってくるって、あんまえないですか。いや、何その西海岸の女みたいな、そのすごいテンション、しかもなんかいろいろ終わって帰り道に曲聴いてテンション上げるの分かるけど、来られてちょっと出番と出番の間にちょっと戻ってテイラースイフト聞いてニコニコルンで帰ってくれって、いや聞いたことないなと思って、すごいなと思って、そんな、え、ないですかそういう経験。ないわ。帰り道にね、今日なんか失敗したなとかあったら音楽聴いてみたいなあるけど、そのないですね。本番中の出番と出番の間にわーってここ聞いてテンション上げて帰ってくるとかあんまないよ。ない。衝撃的だなと思って。いや、怒られた直後って来ますもんね。おおって来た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 で、おおってその勢いではめました。おお来た来た来た。いやー、すごいっすよ。いやいや、大物の予感しかしないですよね。岸本さんは。いや、よくない、いい方、はい、大丈夫かな。よくない方向行ってません。大丈夫ですか。いや、大丈夫だと思う。いや、本当ね、岸本はそのまま来てほしいね。そうだからね、この間言ったんだけど、はい、この岸本を生かすも殺すも小室次第だよって小室に言っといた、うん、小室がちゃんとしなきゃいけないからね、岸本はっつったら、うん、そしたら小室はあの、私には手は負えませんって、私に手は負えませんなんで、もう終わりました無理ですじゃあ終わりました、悪い方向に行く私えりこさんが手放したらもうダメですよ。私はあれだったら1個上の先輩、ね、1個上です。で番組も要するに同じ番組やってるって、ね、はい、8で一緒に、もうじゃあ一番お世話になってる先輩、もうめちゃくちゃよくお昼ご飯とかも一緒に食べたりとかしてますし、うんうんうん、もうだからえりこさんに全てがかかってます、はい、えりこさんに全てが、はい、もうなんかここで、はい、ほんとなんかなんか岸本がなんか、えりこさん何ですかとか言ってそしたら小室が、あ、もう分かったから小室さんこればっかやってるんですよアナウンスですよ、もうずっとなんかね、なんかバラエティ番組見てるみたいなんだよね、そうめちゃくちゃ何してんだろう言われました、西岡さん漫才かもよって言われました、ね、本当に、いや恥ずかしい、背負って立つフジテレビを背負って立つ人間ですよ2人ともね、なんて、うん、もうえりこさんだけでじゃあもうわーってわーって生きてるんだよね藤アナラジオ本気で喋っていい、イメージと真実の間、はい、はい、こちらのコーナーはリスナーの皆さんが思っている藤アナたちのイメージが合っているかどうか分かる範囲で確認していこうというコーナーです、はい、今日は藤井さんの実際に対する、ね、はい、はい、質問イメージがテレビとか、はい、いろいろ見て私こうなんじゃないかなってことですよね、はい、はい、おっしゃる通りです、はい、でその藤井さんのだけということで今回は藤井さんを深掘りするコーナーにしていきたいと思います、うん、複雑だよだってこんなだいぶ下の後輩深掘るべきは後輩の方のはずだけどねっていうねそんなの藤井さんですよ深掘るべきはあ、でもイメージたくさん来てますからね、はい、そうなんですか、はい、はい、ちょっと一つずつ読み上げていきます、うん、まず一つ目、ラジオネームパタリロドマリネール48世さんより、はいはい、ちょっと待って癖強いな強いですよ相当ラジオネーム、はい、もう根強い、はい、根強いリスナーの方から、はい、来てますからね、はい、はいはい、ではイメージ、うん、休みの日はスポーツジムのプールでバタフライ2キロぐらい泳いでいるこのイメージどうですか、真実と本当見てる実際に来てますからね、はあ、はい、バタフライ2キロぐらい泳いでる、2キロぐらい泳いでる、バタフライのみで2キロも泳がなきゃいけないいやでもそういうイメージが持たれてるってことですもんねバタフライ 2キロって、はい、クロールでもなく平泳ぎでもなく2キロってあれだからね25メータープール40往復だからね40往復バタフライで行くもう
それしかもパタリロドマリネール48世がすごいですね。え、しかも休みの日ですもんね。アクティブだな。名前から中身まで全部ふざけて切ってるよね、この方。最高ですね、はい、最高リスナーさん。してないですよ。あ、ないですか。ないだろ。ないですか。なんで休みの日にバタフライで2キロ泳がなきゃいけないんだよ。もう今日ほぼ競技じゃねえかよ、もうそんなのも。あるかなって藤井さんならやりそうだなって。いやいやいや、急ですか。逆にじゃあ何してますか。もう私インド派なんで、うん、まあ、それこそゲームやったりとか、なんか映画見たりとか、はい、まあ、あとだから妻とどっか出かけたりはしますけど、はい、うん、そんな。最近はインドアでどういうのを極めてるの。最近は、うん、つい最近ホラーゲームが出たんですよ、うん、はい、でしかもそれ無料でダウンロードできる、お、結構著名なタイトルの、まあ、続編じゃないけどが出て、はい、まあ、それをこの間ダウンロードして夜中にね、ちゃんと電気消してヘッドホンでやってますよ。ちゃんとこう怖いのを演出してガチ勢ですね。そう、怖がりたいからね。ホラー、そうなんですか。だってホラーゲームやるってやっぱ怖い体験っていうか、要するにどういう怖い演出をとかが楽しみだから、ちゃんと万全の状態でちゃんと没入というか、そうしたいから、こうヘッドホンで電気も消して、しかもちゃんと夜中にやって信じられないとかやってた。やってた。無理好きなのホラー映画。なんで好きなんですか。怖がらせるって、はい、非常にこう演出とか必要なんですよ。面白いとは別のこう、はい、演出が必要でしょ、はい、それこそこうわーみたいなのじゃなくて、うん、いわゆるジャパニーズホラーみたいな、はいはい、ゾクッとするようなので、うんうん、やっぱり見ててゾクッとさせる何かがこう、その瞬間だけじゃないところにこう散りばめられてると、まあそういうのが面白いなっていうので。これ見ホラーだと見ないの。見ないです。あ、見ないんだ。あ、でも一回見たんです、うん、大学生の時にホラー会っていうのを作って作ってるじゃん。聞いてください。じゃあもう本当にいや無理無理無理ってなったんですけど、うん、いや一回やってみようみたいな、うん、それでホラー会を始めたんですけど、そこで見たんです。もう本当に初めてぐらいの勢い で、うん、でそしたら見てたら、なんかあの一本見終わったぐらいで誰もいない後ろの部屋で見てたんですけど、誰もいないはずのクローゼットからガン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 って音が聞こえたんです。本当なんです。本当なんです。本当なんです。もう怖くて、うん、もうそこからもう鳥肌、うん、しかもこれそれだけじゃなくて、うん、その私当時使っていた携帯からよくわからない人から電話がいきなり来て、しかもその電話の宛先、電話番号とかじゃないんですよ、うん、もう意味のわかんないアルファベットがもうバーって並んでる。もう怖すぎて震えました。もう持ってんね。嫌ですよ、こんな持ちたくないです。すごいね、本当怖いっていう。でもベースね、はい、あのね、お化けとかいないって思ってる人なの。あー、ベースで。そう、まず私がね、なるほど、そう、はい、幽霊とかお化けみたいなのは存在しないと思ってる人間だから、うん、そもそも完全なるフィクションとして見てるから。はー、だからなんかね、怖い映画とか怖いゲームやって、はい、夜眠れなくなるとかは、はい、あの一切ない。ないんですか。フィクションだから、私の中ではね。すごい、小さい頃から大丈夫でした。割と全然大丈夫。強いな、うん、全然大丈夫。 いやすごいですね。全然いや多分もうそれはもう分かりました、うん、多分きっと根がもうあれなんですよ。大丈夫というか、うん、多分ハッピーなんです。それはつまりはそのごめんなさい、そのイメージでちょっと次のイメージ、ちょっとどうぞどうぞ、どうぞ。そういうイメージのがあるんですけど、そういうイメージは、はい、はい、この方ラジオネームはなしで、うん、藤井アナ、家の中で歌いながらステップ踏んでそう。これこれそうね、はい、でもなんか実家とか行った時は、はい、そのギターでコードを押さえながら好きなアーティストの曲とか歌ったりはしてましたけど、はい、ステップは踏まないね。踏んでないですか。それこそ岸本とかがやってそうだよ、はい、私はテイラー聞いてるガンガンでガンガン踏んでんの。ステイラー聞いてガンガンステップ踏んでんの。おい、本当
かたまにちょっと家族にも心配されます、うん、こう聞きながらこうあいになってたらなんかもうマジで西海岸の女やもう髪かき上げながらこうじゃあこのイメージはどちらかというともう岸本だね、はい家の中で歌いながらステップ踏んでるのはそうですねそういうことだね98%岸本ね岸本の中の 98% 岸本じゃねえかじゃあうわ藤井さんじゃねえこれ関連でちょっとあの歌関連なんですけど、うんはいつかちゃんアットマーク物欲王さんよりはい、はい、実はお父様から歌唱レッスンを受けていそうどうですか歌唱レッスン、これはね、はい、あの完全にノーですねノーなんですか、はい、ノーですよ小さい頃とかないない一切 一切ないし音楽強要されたこともないあそうなんですか、ね、ない全く全くない一回もないそれじゃギターとかっていやもう自分でだから、まあ、家にあるから、はいまあ、普通にでも習ったりはしたことないねああ、うん、そうなんですねないねだからその音楽やったらとかもないしでも藤井さん歌とかうまいまあまあだからね番組とかでなんかね、はい歌ったりしますけど、はい、あれはもう僕ガッチガチに寄せて歌ってますから、ね、その本人あそうそうそう父にもうガッチガチにモノマネして歌ってるんですごい、うん、だからそのそ、ね、ドラムやってたんですけど学生時代は、はい、それも別に父の影響とかじゃなくて友達に誘われたから始めただけでおそうそう全然そうなんですよです、ね、だから全く、うん、そうなのへえじゃあ自分から音楽を始めるというかそうそうなんかだからその友達と仲良くてで彼が音楽詳しくて、うん、でなんか彼から聞いたりとかで僕もなんかいろいろディグして探して、うんうん、これいいよなんていうのが中学1年生2年生とかの時に音楽とか好きになってかなそう実はそこはねあんまりそうなんですね、うん、じゃあこれもイメージとは違うそうだね、だから今回すごいね全く全くだいぶ乖離がすごいってことが分かったってことですよねだからなんでじゃあもう最後これだけ、はい、このイメージさえ当たってほしい当たってほしいはいじゃあいきますね、うんちょっと長いです長、はい長めです、はいはい、ではラジオネームちかちかちかさんよりただいまと大きくよく通る元気な声で奥にいる奥さんに聞こえるように挨拶し洗面所で手を洗った後にリビングに行きソファーにゴロンと寝転びながら靴下を脱いで大きなテレビでゲームをするかヘッドホンつけて音楽を聴く脱ぎっぱなしにしないでよと毎回怒られてまるで大きな子供のような旦那さんのイメージですあーこれはねなかなか合ってますね、うん、合ってますかどの辺が合ってますかね合ってるのはね洗面所手を洗ったのにリビングに行きソファーにゴロンと寝転びながら靴下を脱いで、うん、まあテレビでゲームをするか、ヘッドホンを聞く、うん、一番もうまんまなのは脱ぎっぱなしにしないでよと毎回怒られるっていうのはもう全くそうですね全文今全文読んでる全く一緒全てのイメージ合ってるんですかでもねただいまと大きくよく通る元気な声というよりかは、うん、こっそり帰ってきて驚かしたりしたいあーそこだけ、うん、そこだけ、うん、そう違いましたそこだけジョジョ立ちじゃねえんだからよおい なんだこれやめてくれよそんなわーでもすごいこれ以外全部合ってたっていうねえ なんこれすごいですねすごいねでもなんかまあまあ本当そんな感じですよもはや奥様ですか近奥様が送られました近近近すごっ、はい、こんなに当たってるんです ねどういうだからまあ、はい、そうねだからもう一番だからソファもうソファにゴロンとしたいんですよ帰ってきてああ一番はそれがやりたいこと、うん、やりたいこと帰ってきてでそこまでの道中も全部割とそうだから帰ってただいまなんつってうわ、まあ、言う時と言わない時とはいでもうとにかくまず最初一回ソファーにダイブしたい人なんで、はい、疲れたって言いながらねそうどんなに疲れててもソファー一回経由したいねソファー好きなんだよねなんでソファーが好きちょうどいいのよちょうどいいちょうどいいでベッドは、はい、そのやっぱり外で行った服とか寝転びたくないみたいなのがあって、はい
ソファーならいけるっていう自分ルールね。あーそうだけど、ね、でも、はい、もう帰ってきたらもうすぐ寝っ転びたいわけ、はい、もう疲れてるから、はい、でもちょうどいいの。でもイメージ通りですね。これ音楽はね、はい、もうね、普通にスピーカーで流しちゃいますね。あそうなんですね、うん、それはもう爆音で近隣住民がいるからあれはどうなんですか岸本さんは、はい、私ですか、帰ってきてからのルーティーンみたいな。あ帰ってきてから、うん、まあ本当タイマーみたいな感じなんですけど、あそう私一つ思い出しました、はい、帰ってくるときにそのインターホンを押すか押さないかっていう実家に帰ったときに、はい、うん、多分いるかいないかわからないんですけど、はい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 、とりあえずインターホンを押してみる。鍵は持ってないの？持ってるんですよ。なんで押すのインターホン？なんかいるよっていういるよっていうのでちょっと帰ってきたよっていう、帰ってきたよっていう、だからただいまよりも前にインターホンで教えたいの、はい、インターホン押しちゃいたいの、ね、で押してで玄関まで行くんですけど、うん、その玄関とインターホンちょっとだけこう離れてるんですけど、うん、その玄関に着いたぐらいではいって母がこう出てくれたりするんですけど、したら玄関からリセだよってただいまってそこで言って入るっていう元気だな恥ずかしいよ帰ってきて疲れたって言いながらソファーゴロンとする男の前でリセだよただいまって本当ですね、はあ、これだけはだから合ってます大体合ってるんですね、大体合ってます、大体、はい、いやすごい最後にしてねえすごいな全部合ってる、はい、そうあとさ俺そう、はい、1個だけ何ですかはい、その、はい、まあ何か過去のね過去のやつも見てたんでね、うん、なんかそう質問コーナーとかあるの知ってたんですよ、はいはい、で、まあ、どんな募集するんだろうと思って、うんうん、その見たらツイッター X かー X に、うん、そのなんか募集してるみたいな、うんうん、この公式アカウントね、はいはい、してます。そしたらそのラジオコーナーイメージと真実の間で藤井光輝アナのイメージを募集します、はい、皆様が思う藤井アナのイメージを教えてください、うん、藤井アナ鏡の前でマイクの持ち方の研究をしてそうっていやこれ悪意あるよなえこのイメージいや悪意あるよなこれ内輪からの悪意があるよな藤井アナ鏡の前でマイクの持ち方の研究をしてそうってこれ実際にはねえわないだろ研修以来やったことないわそんな研究新人研修以来最初はね最初は大丈夫かなと思うけど、はい、あすごい面白いそれいいですねいいですねじゃないわいいですねじゃない面白いなやっぱイメージって面白いですよね藤アナラジオ本気で喋っていい藤アナ相談室相談室イエーイ私たちに相談事が来ています。まあだからもう完全なる陽キャとそうオンオフ人間が対応しますから、まあ、大体網羅できるんじゃないかなと思いますね。できますかね、はい、できますかね、大丈夫かな、はい、聞いてみましょう。よし聞いてみましょう、うん、はい、ではいきますね。ラジオネームはっくんさんより、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。藤アナの皆さんこんばんは。僕は仕事で理不尽なことで怒られるとその場ではすみませんと謝罪するのですが、家に帰った後になんで僕だけこんな目にと一人で落ち込んでしまいます。すぐに立ち直れる性格になりたいのですが、なかなかメンタルが強くなれません。藤アナの皆さんも理不尽なことで怒られた経験があると思いますが、その時はどうやって立ち直れましたか。よければぜひアドバイスをいただきたいですと。なるほど、はい、明るく悲しいお便りを読むねそうですね、明るくおい陽キャよいやなかなか、いやわかりますよ、根垢特有の傷つけ方だぜそれもうそういやでもありますよ、はい、いやまあまあありますよ、それね、その社会に出たらそんなこといっぱいありますよ、はい、我々もね会社員ですから。はい、本当にそうです。いやそうね、だからどうですか藤井さん、どうやって。まあだからね、言える、公に言える解決方法と言えない解決方法があるからねこれね、ねえ、はい、ねえ、はい、まあ、まあ言えない解決方法としては言えないの言っちゃいます、ね、そのおそらく同じ経験をしているであろう仲間うちと集まって、はい、ボロッカスに悪口言うっていう
もうこれなんでよって、あもうなんでよなんてもんじゃないですよ本当に、はい、そうもあもうそんなもうそんなそれだけで朝の4時ぐらいもできるんですから本当にもうすぐ酒のねつまみになってその話が、はい、まあでもね、まあ、まあありますからね、うん、で同じ経験をしてる人もいるから、うん、周りに多分近くにね、はい、先輩に、まあ、そういう人に相談するで話すだけで意外と救われたりするんですよね、うん、人間って抱え込むよりはね、はい、そうだから根本的な解決がなくても、うん、誰かに話すだけでもちょっと心が軽くなったりするので、まあ、それもあるし、まあ、あともう今こういう世の中ですから、うん、まあ、相談しかるべき相談相手に正式なる相談をしてみるっていうのも一個の手だし、うん、まあでもなんかとにかく誰かに言うってことじゃないですかね、うん、そうその、うん、一人で抱え込まずに、そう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 、それやるだけでね、ね、もうお酒飲みながら、うん、ね、ああでもないこうでもないと朝4時までやっていただいて、はい、それは藤井さんですね。あだからまあ若い頃はもう主に私と黒瀬で二人でよく飲み行って朝の4時くらいまで集まってはみたいな、もうずっとやってたからね。えそれはもうその4時までもう語り尽くすっていうのも、あもう本当にそうそうそう、えそれはずっとやってたの、今でもやってますか。今はほら向こうも結婚したし、はい、なかなかできないけど、うん、まあ、集まっそのなんかたまに飲める時は集まって、そうね、なんかそういう話したりとか、うん、いろんな話したりとかって感じかな。え今だとどういう解決、わざとヘラヘラする、あえ言われた時に、ああそうだねごめんなさい、その方法でしか若い子とコミュニケーションが取れなかったりするんですよね、うん、そう、でも気をつけなきゃいけないのは本当に自分のことを思って注意してくれる人もいるから、うん、もう全部こうやっちゃうと、うん、それはそのせっかく言ってくれた人に、うん、だからそこはなんかちゃんと聞くべき時は聞くべき、相手とかは聞くべき時は聞いて、うん、やっぱ明らかに理不尽な時は、うん、まあでもこの人が言ってるんだから別に気にする必要ないっしょ、うん、みたいな感じでいいんじゃないかなと思いますけどね。あんまりそうあんま深刻に受け止めなくていい場合があるんでね、うんうん、いいと思うんですけどね。岸本さんね何も気にしないもんねきっと。いやいやそんなことないですよ理不尽なねありますよね、まあまあまあありますよね。私の場合はどうなんだろう、そのあのテイラーも一つ友達みたいに言うなよいやでも本当にこううちのテイラーがみたいなうちのってもうみんなのテイラーですから、ね、みんなのね、はい、本当にあもう来たくるくるくるってなった時にそう一時的に上げるのはすごい効果的だと思うんです、この音楽聴いてとりあえず、はいはいはい、よしあげようって。でも本当にはもう落ち込むってなった時はもうとりあえず私は泣きます、うん、もう一回もう感情のまま動くんです、一回感情のままにしてこの心に素直に従って、もう体がもうそしたら自然に出てくるじゃないですか涙、そしたらもうひたすら子供みたいに泣くんです。もうお前盟友かおいそんな好きなタイミングで泣けないです主演女優賞じゃんもう泣けない泣けないそれ絶対もうコントロールできないですけどもう無理無理無理っていう時は、うん、もう怒りと涙とうわってくるじゃないですか、うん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 、もうそういう時はもうとりあえず部屋でも何でもいいのに一人になってうわーってもう思いっきり泣いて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 、ね、でも食べて食べて、うん、寝る。そうね、まあだから泣くのはでも大事というかね、うん、めちゃくちゃ大事だと思います。そうただ一個だけ気をつけなきゃいけないのは、はい、泣くのは家帰ってからね。そうですね、そう、そうですね、それだけ、はい、そう、それだけは守ってくださいね、うん、そう、うん、会社で泣くとね、はい、周りからこうちょっと、うん、うわ泣いちゃった子みたいな思われる可能性もあったりとか、うん、武勇伝みたいに言う人もいますからね。嫌です ね、それは武勇伝にされたくない。絶対せっかくなんか俺が注意してやったのにさ、はい、あいつなんか泣きやがってさみたいな腹立つから、そうどんなにきつくても泣くのは家帰ってから、うん、そう本当に泣きそうってなったもんテイラーすげえなテイラーテイラーのかかった喫茶店とかで相談したらバイバイゲームなんじゃないですか本当ですね。そしたら私もそこ行くので、その喫茶店みんなでもうイエーイって忘れよう、イエーイって泣いて、もうそこで泣きましょう一緒にうん、こういう人を見つけるといいかも
こういう人を見つけるといいかもね。一緒に泣きましょう、はいね、ぜひ頑張ってください、はい、頑張ってください。さあということでそろそろ時間ですか、ね、はい、そうですね、はいはい、ということで本日のメールは以上になります。たくさんのメールありがとうございました。はい、ありがとうございました。フジアナラジオのメールの宛先はフジアナアットマークインフォドットフジテレビドット CO.JP、 フジアナアットマークインフォドットフジテレビドット CO.JP です。フジは FUJI、 テレビは TV です。はい、よろしくお願いします。はい、はい、本日やった企画以外にも募集しておりますので詳しくは概要欄をご覧ください。はい、さあということでという間でした ね、 ね、獣医さん本日はいかがでしたか。そうですね、うん、やっぱり岸本さんにはかなわないなっていうなんですごいですよね。もうなんで、うん、やっぱ、うん、なんだろうな、見習いたくてもやっぱ見習えないこのポテンシャルの違いみたいなものをね感じましたね。やっぱりこう本当に太陽、太陽すぎてね、うん、ちょっとやっぱりだいぶ濃いめのサングラスがないとっていうね。大丈夫ですか。悪い影響はちょっとダメだ、はい、本当に、まあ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 、気をつけよう。本当にそうです ね、 ね、はい、まあ、楽しかったですね、はい、でもちょっと私は今年はじゃあもう私もオンとオフ切り替えられる人間です。いいよ、無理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 、オフの声がオンだからあアーフとオフがもうオンだからその声がもうもうオフでテイラー来ます。オフよしテイラね、ずっとオンの人もいるということでね、こうやって、そんなことないです。はい、ということで本日は、岸本理沙と藤井光希でお送りしました、うん、皆さんありがとうございました。このラジオが面白かったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。フジアナ、フジアナラジオ、本気で喋っていい。ちょっと違ったな。